寿司行政情報番組まるっとつガイドです。9月24日から10月1日までの8日間はゴミの減量やリサイクル、住みよい環境づくりを推進する環境衛生週間です。9月から寿司でも使えるようになったゴミ分別アプリ 3R を活用すれば、燃えるゴミや燃やせないゴミの判別ができたり、ゴミの種類ごとの収集日がわかります。便利なアプリを皆さんもスマートフォンにダウンロードしてぜひご利用ください。それでは今回のまるっとつガイドの放送内容です。街の出来事では、9月2日月曜日に行われた津市野村保育園で交通安全教室と、9月7日土曜日に行われた三重短期大学オープンカレッジの模様をお伝えします。津市のスポーツ少年団を紹介するコーナー、ワクワクスポーツカタログ。今回は立成イーグルスを紹介します。市内の小中学校で行われている外国語・英語教育について紹介するコーナー、津から始まる ABC 津市の外国語教育。今回はイングリッシュキャンプと英語研修会の様子をお送りします。定例記者会見での市長からの発表の内容をお送りします。